ベリック公爵、ゴドフリー・ネラーが、1687年フェリッペ・5世から、リーリア公爵位を授けられる。ベリック公、ジャン・オーギュスト・ドミニク・アングルが、ジェームズ・フィッツ・ジェームズ、または、ジャック・フィッツ・ジャメド・ベリックは、フランスの軍人で、フランス陸軍元帥を務めた。イングランド王族である、ヨーク公ジェームズと、 愛称アラベラ・チャーチルの第二子として、ムーランで誕生した。イボアネに、メアリー二世、アン、イボイに、ジェームズ・フランシス・エドワード、イボ妹に、ルイーザ・マリア・テレーザがいる。マールバラ公ジョン・チャーチルは、母方のおじにあたる。カトリック教徒として育てられたジェームズは、神学校で教育を受けた後、軍人の道を選んだ。 1686年に行われたロレーヌ公シャルル5正式化で、大トルコ戦争に従軍、1686年のハンガリーの都市、ブダホーイ戦に参加した後、イングランドへ帰国。翌1687年、父によって、ベリック公王、ティンマス・博、ボズワース男爵を受爵された。同年に、ハンガリーへ戻り、モハーチの戦いに参加した。 再び、イングランドへ帰国すると、ポーツマス知事を呼び、ガーター騎士にされたが、1688年の、名誉革命で父と共にその地位を追われた。大陸へ逃れた後は、父と共にウィリアマイト戦争や母ン側の戦いで、ジャコバイトを指揮したが敗退している。最終的に、フランスへ亡命し、フランス軍人となり、大同盟戦争に従軍した。 1693年のネール・ウィンデンの戦いで、イングランド側の捕虜となり、フランス側捕虜となった、イングランドの将軍、オーモンド公・ジェームズ・バトラーとの捕虜交換で、解放された。軍人として、ベリック公は、高い能力、勇気、高潔さゆえに尊敬された。スペイン継承戦争では、南ネーデルラント戦線に加わり1702年に、ブーフレール、 1703年にビルロア公の下で、従軍、翌1704年2月には指揮権を与えられ、スペインに向かい、同盟側のポルトガルに攻め入り同盟軍の進攻を阻止した。しかし、同盟軍に奪われたジブラルタル奪還を主張した、スペイン王フェリペ5世の要請を無視したため、フェリペ5世の祖父で、フランス王ルイ14世の命令で、フランスへ召喚。 カミザールのランチン圧に回され1705年10月にイタリア方面に派遣された。1706年1月にニースを降伏させた戦行で2月に陸軍元帥とされ、再びスペインに赴き同盟軍と交戦、6月に一時マドリードを奪われ、フェリペ5世と共にブルゴスへ撤退するが8月に奪還、カルタヘナも奪還してフランス優位に持ち直した。 1707年4月25日、フランス・スペイン連合軍の指揮を取り、イギリス・ポルトガル・オランダ連合軍を、アルマンサの戦いで、決定的な大勝利を挙げた。戦後、ルイ14世は、ベリック・公にフランス貴族として、フィツジャメ行為を授け、フェリペ5世は、スペイン貴族として、リー・リアイ・セリーカ・コ位を授けた。同年に、トゥーロンが、 プリンツ・オイゲンに包囲されたため救援に向かったが、包囲軍が引き上げたためスペインに戻り、オルレアンコ・フィリップ2世と共に、バレンシアハティバ、レリダなど、同盟側の都市を陥落させた。翌1708年に、ビラールに代わってライン側戦線を担当したが、ネーデルラントで、バンドーム港、ブルゴーニュ港ルイガ、マールバラ港、オイゲン率いる同盟軍にアウデナールでの戦いで、 破れたことを知るとライン側から北上ドゥエで待機してバンドーム軍と合流した。同盟軍がフランス北部の都市リールを包囲すると迎撃に向かったがバンドームと衝突してライン側戦線に戻りリールは陥落した。1709年にフランス南部のドーフィネに回されマルプラケの戦いの後にネーデルラントに転任して ビラールと共に防衛線を固め、1710年にフランス南部に移り1714年まで守備を務め、7月にスペインへ移動、9月11日にバルセロナを落としてスペイン戦線を終結させた。同年に金曜猛起士となった。それからすぐにギュイエンヌの軍司令官となり、モンテスキューと信仰を深めた。1718年、 四国同盟戦争でフランスとスペインが敵対、ベリック港は、フランスの将軍として、ロザス包囲戦などカタルーニャで敵に回った、フェリペ5世と戦った。1733年に、ポーランド継承戦争でも招兵され、ラインラント軍を率いて、ケール包囲戦に勝利したが、翌1734年6月12日、フィリップスブルク包囲戦の最中に、 敵軍からの砲弾を受けて戦死した。ベリック行為は、戦災の息子、ジェームズ・フランシスが継承。フィッツジャメ行為は、5歳の息子たちがそれぞれ継承した。1695年、オノラ・ドバーと結婚。一子を設けた。ジェームズ・フランシス・フィッツ・ジェームズ第2代、ベリック公。彼の末裔が、現在のスペインのベリック公リーリア皇を及び、アルバ公である。 1700年、アンバルクレーと再婚し、重視を設けた。アンリ・ジャムス第二代、フィッツジャメコアンリエット・フランソワ第三代、フィッツジャメコアンリ・シャルル第四代、フィッツジャメコフランス元帥。子孫は、フランスのフィッツジャメコとして続いた。ロール・アンヌ・マリー・エミリー・エドゥアール・アンヌ・ソフィー・アンヌ。ありがとうございます。